はい、インディーズバンドルームさんのリーダーコート、ボーカルのランです。こんにちは、こんばんは、おはようございます。おはようございます。ということで、好きなアーティストについて語ったりバンド活動を語ってますので、よければチャンネル登録もよろしくお願いいたします。ということで、さあこの動画はですね、まだちょっとなんかあれこれややこしい、あれこれややこしいあれこれややこしいこと喋りましょう。はいはい、タイトルちょっとどうしてるかわかんないですけども、はいはい、まあ、上を目指そうと思ったら上を目指そうと思ったら、実は友達が邪魔になってしまうという話を、しょうが結構過激ではございますが、そういう話をしていくかなと思ってるんですけども、はいはい、あの結構これ言ってる YouTuber の方とか、はいはいはい、あのビジネスで成功してる人ってみんなこれ言うんですよね。おお、うん、僕も実はそれちょっと真似てるんですよ、うんうんうん、あんまりそのこういうをもう今ほとんど引きこもりですからまああの会ってんのこの人ぐらいなんで、もう気持ち悪いこと言わんとってください。もう本当にあ、そうなんですか。本当その身近な、はいはい、まあ、この人だけではないけど身近な関係者、うん、しかもう会ってない、はいはい、遊びにも行かない。あ、飲みに行ったとかは最近ないやん、その友達とか。そうですね、確かに、うんうん、全然ないんですよ。もう関係するその、はいはい、つながって、その人とつながってそのバンド活動が良くなったりとか、うんうん、あ、まあ、そういう方向の人としかも付き合ってないっていう感じなんですよね。でこれは結構そのなんかビジネス YouTuber さんとか結構言われてたりして、はいはい、だから友達っていうのは意外と足引っ張ることがあるんだなっていうのはまああります。まあどのレベルかにもよりますよ、はいはい、だからもう友達は僕本当に 2,3 人仲いい人が、本当に仲いい人がそんなにいければいいんかなと思って、はいはいはい、もう今生きるというか、うん、過ごしてるんです生きるというかそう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 友達が足引っ張るというか、例えば飲みに行こうってよく誘われるやんか。でじゃあ飲みに行ってどうやねんっていう話、その時楽しいけども、でもお金使うじゃんってなる。まあ確かに、そうですよね、5,000円やったら5,000円使って、うん、でその5,000円で、何が自分に返ってくるのって僕は考えちゃうんですよ。ああなるほどね。でもその時のだけの楽しさのためにこの5,000円は出せないんですよ、うん、そういう風に最近ちょっと考えるようになって、まあもう人生残り短いですから、私言うて短いって言うても、そのバンドとしてね、こうやって YouTube とかでやるにはもう年齢たもうかなり高い方なんで、おじいちゃんもそろそろね気合い入れて、そういうことをなんか一個のことをやっていこうかなとか思ってて、でまあその一環もあってこうやって YouTube とかバンド活動をやってるんですけども、それをするにはやっぱり友達邪魔ですね言うてもったら邪魔ですねあの そこまでこうなんちゅうの近くない友達、はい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 、はい、うん、今まで僕逆やったんですよ。もういろいろ付き合い広くていろんな人と飲みに行ったりとかしてたんですけど、でまあ結局じゃあそれが何になってんのかなと思ったら、うん、あんまり何にもなってない部分があったんですよ、うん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 、その何にもなってない部分はもうどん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 省いていって、うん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 、で同じその飲みに行くんやったら自分よりもさらにレベルの高い人と飲みに行くとか、はいはい、そういう風にしていったんですよ、はいはいはい、あの尊敬する人とか、うんうんうん、でそういう人と飲みに行くとかやったら、まあ、まあかなりためにはなるんだろうと思うんですけども、だからもう、まあ、ミュージシャンでよく群れてるのがあるじゃないですか。まああの、あの身内同士で、うん、あの固まって村みたいな感じ、村みたいなコミュニティができちゃって、うん、でそこでこうミュージシャン同士で飲んでとかあるじゃないですか。まあそれは前からしなかったですけども、うん、でもそれやってるとそこにお金ないのにそこにお金使っちゃって、あまあまあ確かにね、うん、で結局その時よかったねってわーってみんなで言い合って、うん、自分が満足してその1時間か2時間か知らないですけども、はい、それで終わってしまうという、まあはっきり言ったら何の生産性もないことにお金を投じているっていうことになるんですよね。そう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 、よくよく考えたらそうやなと思って、で僕は今もうそこを全部もうほんま今年はもう、まあ、コロナのあれもあったんで、うんうん、まあ、ついでにその辺も切っていこうと、うんうん、切るというか整理していこうと、うん、自分にとってこの人はいるとかいらないとか、うんうん、まあ、これひどい話になるんですけど、うんうん、でももうね、やっぱそうしていかないとね、あの時間は限られておりますので、やっぱりそれぐらいね、ちょっとやっぱ頑張りたいですよね。これで YouTube もそうなんですけど、うん、バンド活動もまあそんなメジャーになるなんて全然思ってないですけど、うんうんうん、ある程度なんか、あ、やったな、こんなことやったなと思えるぐらいにはしたいっていうのがあっ
って、うんうん、まあ、僕はそこに集中していると。別にこの人に強制するわけじゃないんで、はいはい、あの僕はもう短いから短いもう未来がほぼない人なんで短いで言うても10歳ぐらいしか変わらないですよ、うん、そんな。でも10年経つとそうなってくんで。まあそうですね、44とか5になったら、うんうん、もういろんなこと考えるで今まだええけど10年早いぞ僕も35の時なんてそんなもうイケイケどんどんで何にも考えてなかったもん。何も考えてないですもん。まだまだ若いと思ってたけど、うん、もう最近まだまだ若くないことに気づいてきたんで、だからまあ音楽って本来なんか若い時やりたかったんですよ。すごい、あのこういう形の活動ってすごい若い時にしたかったんです。でもそれがその、まあ、日常のあれとか でその時僕も、まあ、結婚して家庭もあったっていうのもあって、はいはいはい、何できなかったんで、まあ、今このちょっと空いた時間って言ったらあれですけど、ちょっと余裕というか時間の余裕ができたんで、うんうんうん、ちょっと必死に頑張ってみようかなと思って、うんうん、でこんな毎日やってるんですよ、ね、死ぬほど YouTube 見てね、死ぬほどやって、ね、でもこの人にあのスケジュールも僕が全部管理してるんで、LINE 送ってね、もういついつ焼いてるか焼いてるかと催促されてね、そう催促されてね。まあまあこうやってあのちゃんと付き合ってくるんでこの辺はありがたいなと思っておりますけど、ね、あのこれくらいの責任感で頑張ってます。くらいの。頑張ってますよランさんも。あのなかなかこんだけね、あのできる人もいないですよ。いやもう引きずられてるだけなんで私はね、うんうんうん、本当にね。なんでまあその友達を切るというかね、やっぱりちょっと無駄な。特にこの時期コロナで収入ってそんなにない時期やから、まあ そうですよね、うん、そこはもうシビアにもやった方がいいんじゃないかなと思って。でも何かこうことを成し得ようと思ったら、うん、やっぱりこう時間と根気と努力がいるわけじゃないですか、うん、やっぱりそこは犠牲せんと、うん、やっぱり自分のそのね何かを犠牲にしないと、物をなんかこう一個体制させるっていうことって、うん、いろんな成功者のなんか人生見てきても思うじゃないですか、うん、言ったら。そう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 、だからやっぱりその友達やっぱりいらない論っていうのもはっきり言っちゃいましたけど、うん、まあ、なんか私分かるなとはすごい思いますけどね、うん、ランさんもあんまりそんな広くないですもんね。あの私はもうたまにぐらいですよね。管理ができないので人間のなんかそんなに交流なんか外交的なタイプじゃないもん、ね、あではないです。私はもう、うん、だって友達いっぱいおったかて、私の時間は24時間しかなくて、うん、1人の時間も欲しいのになんでお前らに全部あげなかな、うん、みたいな感じになってくるので、うん、自分が気が向いた時にしか人呼ばないので、結びつきが強い人としか私はもう付き合わないので、うん、言っても自分が普段会ってる人なんて10人いるかいないかですよ。あ僕もっと少ないですけど、もう3人ぐらいですよ、うんうん、本当なんか今から新しい友達とかよう作らないですもん。だからほとんどがもう10年以上付き合ってる友達とかそんなんばっかりですよ。そこですよね、うん、なんやかんや言うて結構昔から付き合ってる人っていろいろ分かってるから、そうそう、お互いのこと分かるから、まあ、楽っちゃ楽やし、でなんか頼み事も実はしやすかったりするんですよね、うんうん、分かります。頼み事もしやすいし、頼まれてもあの、うん、はいはいって、うん、でこのなんちゅうのこのキャッチボールができるんですよね、うん、なんか1言ったら大体5か6ぐらいまで分かってくれるみたいなね。そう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 、で新しい友達っていうのはなんか一方通行になることも結構多いんで、多い、あの僕とかこうやって YouTube とかでまあ言うたら周りのなんかその辺のバンドよりはちょっとええとこ来てるじゃないですか、はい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 、でまあそれもあってですね、うん、結構絡んでくる人はいるんですよ。やっぱりそのちょっとそのノウハウを知り合いになろうとか、うん、まあ、そのノウハウを教えろとはまあ言っては来ないもののみたいな、でもそれを目的にそのついてくる人っていうのはやっぱり来てて、まあ、それは僕ね、脳みそがすごく女脳してるんで、そう意外とね感づいちゃうんですよ、ね、相手の下心意図してるところ全部ね読み取るんです よ。気持ち悪って思うんですけど、あこいつこれやろこれやろ、あこういうことかははーみたいな感じで一人で納得してんねんけどそうそう、ほんでそれ分かった上でちょっとなんかこう遊んでみるとかね、いなしてみるとかね、うん、そうそうそうでやっぱりそうやったなとかいろいろ今それすらしないけどね、もう出てないからもう、最初からもうバスって言っちゃってますよ今は、ね、バスってね本当にね。でもそういう人が結構まあまあ言うても多いんですよ、こんなんでも多いんですよ、まあ、YouTube とかやってたりもするから、まあそれになんかノウハウとかその営業先の場所が知りたいとかそういう下心を持ってくる人もいるんで、はいはいはい、だからもう今はほとんど付き合いはしてないですね。まあだから友達っていうか、まあ、そういう人が増えてくると今度そこで足引っ張られちゃうというか、まあ、そうですね、美味しいとこだけ持っていかれる、持っていかれたりとか、まあ、まあそれ過去にあったんですけど、でみんなね、いい人ばっかりじゃないですよね、うん、
ね、なんか会場をぐちゃぐちゃにされたとかありましたし、あの前の動画にありますけど、ましたけれども、ね、良かれと思ってこっち紹介したら、ね、もうむちゃくちゃにされたこともあったんで、あれちょっと私もね、うん、って思いましたもん、うん、まあ、それは過去のね、あの動画にあるんで、また良ければ見てくれたらいいと思うんですけども、はいはい、まあ、まあだからもう必要最低限で言ってます、うん、でなんちゅうんやろな、そのこっちの友達と付き合うとこっちも付き合わなあかんかったりとか、なんかこのややこしいでしょ。ありますありますね。音楽仲間は結構あるじゃないですか、うん、音楽仲間の場合ってライブに来て来て合戦が始まるんですよね。そうなんですよね。ほんでもなんかこう付き合いで、うん、まあ興味もないけど行ったみたいなパターンがね、今日はこっちからチケット買ったから、じゃあ今度あなたから買うねとか、なんかそういう同じイベントでその、うん、出てる人が一緒やったらそれが起こるんですよ。客の取り合いみたいな、ね、客の取り合いが、うん、客はもう、うん、こんだけしかいてないから、うんうん、でこれをその何番とかで取り合うと、そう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 、で A っていう箱でこれをやって、今度 B っていう箱で同じことをやるっていうなんか場所だけ変わって人変わってへんみたいな感じのところ、ね、うん、だから以前はそのミュージシャンも結構付き合いあったんですけども、うん、今は本当にそのなんか周りにいてるミュージシャンってもう20年30年プロで頑張ってる人とか、うんうん、今そういう人しかもう付き合いしてないんで、うん、まあ、ちょっとこれ申し訳ないっちゃ申し訳ないんですけどもね、やっぱりもうその自分たちが向上するにはそうしていかないと、まあ、あの、うん、上の人間と付き合わなかった、ね、やっぱりこう上見てやっぱり憧れの人とかこうなりたいなっていう、行ってもらわなきゃいけないので我々がね、持ち上げていただきたいって思って行くわけなんで、やっぱりね同じとこにいてる方々といてたらそれはずっとここになりますので、ただその上の人と付き合うと思ったらそれなりのものをこちらはあの提示しないとね、与えないといけないんで、やっぱり一方通行ダメなんで、やっぱこっちがそのね行くんだったらなんか与えると、うん、与えて与えられてっていう風にこうできていけば一番いいからと思いますね、はい、物事何でもかんでもギブアンドテイクですよ。そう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 、そうです、ギブアンドテイク何でまた言うたそれギブアンドテイクそうそうそう、でもそうだと思います。でもそうですよ、うん、それはなんかこう仕事だけじゃなくていろんな物事においても親子関係でもギブアンドテイクっていうのいるなって私は思ってる人間なんで、やっぱそういった利害関係が一致しないことには、うん、ね、ビジネスマンとかすごいですからね、旅行ですら無駄を売ってる人がいるから、かあ、うん、そうなんだ、そこも削ってもう全部お金にしていく、はあ、そこまでできたらいいですけどね、そこは僕はちょっとそこまでは自信ないですけど、まあでも比較的はもう引きこもりで、うん、まあ、会うのはこの人かあと関係者何人かぐらいですでやってるという、だからまあちょっとまあ厳しいことを言ってるような感じもするんですけども、友達はもうだいぶ省きましたこの1年で、うんうん、まあ、あのずっと言うてますもんね、うん、あの断捨離するわ断捨離するわでもほんまに出てないですもんね、出てない出てない、ね、うん、あの去年とかまだちょこちょこあの誰々とご飯行ってんとかって話聞くんですけど、ほんまに聞かない、本当に今年はもう今 YouTube とこのバンド活動でギュッて行ってるから、ねね、一回やってみたかったんですよ、集中してみたかったんですよ、うんうんうん、でそれやってたらそのなんか例えば編集せなあかんのに飲みに行かなあかんとかで約束やから行かなあかんってなるやん、でまたこの約束の日になったらやる気なくなる時ってあらへん、わかるー、あー約束したけど今日なんか気が乗らんわーっていう時あるやろ、それめっちゃ無駄じゃない、でそれ行ってお金払って5000円払っててもうこの5000円もったいないって思えへん、そうね、帰りしないにちょっとなんかとかなるんですよ、そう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 、なんか気分がそれってめっちゃ無駄やん、めっちゃわかるそれ、行く時はもう今言って今行ける人と行った方が絶対いいと思う、うん、そうそうそうそれそれそれってそれがあるんで、まあわかるわそれ、まあまあ、今はもうそういうのは全部省いて集中したいですよ、一回ちょっと集中したらどうなんでやるっていう自分の実験でもあって、どこまで自分の能力が通用するんかなっていう、うん、まあその音楽だけじゃなくてその営業の能力とか、うんうん、ね、この YouTube のしゃべりとか、うんうん、まあ、しゃべりもよく噛んでますけど、噛んでても大丈夫、まあ比較的他のバンドよりはよくしゃべると思います、はい、そうですよ、はい、ということでね、ということで、あの、まあ、ちょっと一個のものを叶えようと思ったらやっぱりそれなりに人っていうのは友達とかは断捨離しないとやっぱり成功しないんじゃないかなと、僕もやっぱりそれは、他の方が言ってますけども感じますね、うん、はい、という、動画になりました、はい、皆様よければチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。なんかあれやな、はい、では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 、何ですかそれ人も試していただければと思います、ではいきましょうか、孤独なメモリーズです。